皆さんこんにちは。茨城ほのぼのチャンネルです。今回は石岡市にあります小さな森コーヒーさんに行ってきました。前回はランチでお邪魔したんですが、今回はモーニングでお邪魔しました。朝7時からのモーニングなので、かなりね便利かと思います。店内の雰囲気はこんな感じなんですけどね、まあ落ち着いていておしゃれな感じかと思います。ここからはモーニングメニューになります。今回はモーニングにミニサラダとフレッシュフルーツ、こちらを追加しまして、かなりね豪華なモーニングをいただいてきました。今回の動画は以上になります。皆さんいかがでしたでしょうか。気になる方はぜひね朝行ってみてください。かなりねリッチなひとときを満喫することができました。最後までご視聴いただきまして
ありがとうございました。